バツイチリターンライダーでコミネマンチャンネル管理人です。仕事が終わったので、これから自宅本社に戻るところです。本日お話しさせていただくのは元ブロガーあるある第2弾となります。なお第1弾については元ブログ最後の方におすすめ動画として出てきますので、ぜひそちらもご覧になってみてください。元ブロガーあるある、まず第1話、話を考えずにスタートをして、何を話そう、何を話そう、どう話そうと考えているうちに目的地に着いてしまい、無言の動画撮影に終わるというあるある。元ブログとしてしっかり話ができていて、これは結構いい動画になりそうだぞと思った時に、無理やり割り込んでくるような車がいて、思わず放送禁止用語を叫んで、それまでの動画がおじゃんになってしまうというあるある。目的地に向かって元ブログをしながらいい話ができている、話に夢中になっていて、曲がんなければいけないところを曲がるのを忘れてしまう、あるいは目的地に着くまでに話が終わらないとか、ああしまったというような元ブログになってしまうというあるある。いかがだったでしょうか。私も元ブログをしていて、すべて経験をしております。なお第1弾については、この上の方に出てくると思いますので、ぜひご覧になってみてください。もしまだチャンネル登録をされていない方がいれば、ぜひチャンネル登録をお願いします。今回は元ブロガーあるあるの第2弾でした。ご視聴ありがとうございました。それではまた。